ね、ただ社会シュッと弾いてショートバックアップ源田ベアハンドナイスプレイ、そう判断でした。グラブで行くと間に合わない、そう判断した源田はベアハンドで行っての一塁送球です。この一瞬の判断です。いやナイスプレーですね。今だいぶねこうマーティン選手の打球詰まってたので、ちょっとチェンジアップみたいな感じになったと思うんですよね、打球自体がね、それで弾いてしまったんですけども、まあ、これヒットになってもおかしくないようなね、打球でしたから、これは大きいです、ね、高いバウンド、これはどうだ、源田が前に出て俊足の加藤翔平、ヘッドスライディングでいった、アウト。これまた源田が前でさばいて俊足のランナーの加藤翔平を刺しました。なかなか見応えのあるこの両者の戦いでした。これです。上がりはね、続けていきましたからね、インサイドね。三遊間の打球は源田がさばいています。これで3アウトになりました。ランナーは2塁で送りバントっていうのはね、上がりました。キャッチャーワンバウンドの処理、岡田は2塁に送りました。ショートバウンドを取ってます、取ってます、取ってます。源田、いや危なかったですね今ね。まあ、あえてキャッチというところで源田、難しいバウンド、いやよくカバーしましたね。これ今わざとワンバウンドにしてね、一塁を封殺した後でのランダムプレーで、はい、打ち上げています。ショートの源田が行って戻ってきたか、おお取ってます、取ってます、取ってます。あ、これもよく取りました。おーっていう感じですけどね、いいところにカメラがありました。真正面でご覧いただく、この回の先頭は先ほど3点目を取るタイムリーの安田の打球は1、2塁間回転しながらワンバウンド送球、冷静、冷静なさばきの外崎、いいプレーでした。いやナイスプレーですね、動きながらの送球ですから難しいところではあるんですけどもね、まあ、無理せずにワンバウンドっていうところでね、この判断も良かったと思いますね。ストライクです。かなり体が、ね、こう流れている状態ですからね、投のランナーを、ね、出さずに終えた。強い打球ショート、今度は源田半身の体勢からいいスローイングです。2アウト、二遊間が冴えてます。